い風だよ。まあでも大丈夫だ。オッケはい、振り上げたね。ー。十分。機体軽いし、あと腕もあるから全然問題ない。スローロールは難しいね。いやいや、さっき俺やったよ。簡単だよ。簡単。体真上から出てラダーって違う。思ってるよりちょっとだから入れすぎたので、だからラダーって本当に触ってるなっていう感覚でいく。コンポイントだったら打たないとダメだけど、スローロールの場合流れてるから水平に持ってくるとそのままこうやって入れると、この辺からラダーをほんのちょっと押すぐらい。あ、そう。いやー、ピシャッと入れなきゃいけない。ああ、入れちゃダメ。そういうわけでやってんね。逆にから逆にだっていうふうに考えるとスローロールが綺麗。やってみる。もし本当なんか機会があったら、さっき言ったの覚えてれば、だからこれ自分でほら、ファイターでもこれでもやるし、他のスポーツでもやるじゃないですか。変わってるだけの打つ得意じゃない。スローロールは打っちゃダメ。当たってるなって感じ。そう。ちょっとっていう。さ、ヘリでさ、飛ばしてるとか、だが混じるのね、先輩の子は。そういう時に、先輩ってものすごく鋭い回り方するからよくわかんない。だからヘリのスローロールが今言ったけど。